はい、どうもこんにちは、松井塾の松井です。さあ、今日はやっていきましょうという感じになるんですけれども、はい、こちらですね。はい、いつもの通りなんですけど、はい、まあ、ようやく平和にちょっと動画が撮れるなっていう話になるんですけど、はい、選挙で、まあ、行きましょう特集ということになってくるわけなんですけど、ライブ配信してて、まあ、結構思ったことなんですけど、まあ、いろんなことが話してて、しかし、松井さんのところのライブ配信でいくら選挙行きましょうって言ったところで、全員選挙行っていいんだろうっていう、確かにそうなんですよ。確かにそうなんですよ。てか、俺そもそも選挙になんか行かないでいいやみたいなことを言うやつ基本嫌いなんで、まあ、なんか長いことなんか、じゃあ好きにすればみたいな、感じになる人なので、はい、いう感じになってるので、いう感じなんで、まあ、どうでもいいやって思っちゃうんですよ、正直。そう。いや、うちの選挙区は公明党と共産党しか出てないんで、要するに選挙行っても意味ないんじゃないんですか、そんな考えのやつがいるから、だから、公明党と共産党しか出てこないんですよ。そんなやつのやつばっかりいるから公明党と共産党しか出てこないんじゃないのとか言いたくなるんです。例えばね。私は別にその何回も言ってる時なんですけど、公明党と共産党だったら公明党入れますって言うんです。何回も言ってるんですけど、はい。別にだから創価学会も公明党にも別にアレルギーねえよっていうね、話になってくるんで。それ公明党が毎日家出してきたって言ったら、さすがにブチ切れてくると思うんですけど、そんなことはないので、はい。ないっすね。だからこれもね、世代によってちょっと違うっていう感覚にはなるんですけどね。はい。はい。ということで行きましょうということで、選挙で周りの人が行ってない人ほど行くべきという文になります。で、まあ何回も言ってるんですけど、選挙行きましょうっていうのはハードルが非常に高いです。はい。リアルの友達であったり、仲間であったりとか、知り合いであったりっていう風な話になった時に、選挙にちゃんと行きましょうっていう風に言うのは、ハードルが極めて高いと思ってください。はい。私は塾の先生やってたりとかするので、長い間先生やってるので、はい。選挙には行きましょうっていうのが、もう染みついてるので、選挙に行きましょうって言ってます。はい。ですが、実際 YouTube 活動とかをしていたとしても、リアルのところでもそうなんですけれども、なかなかその選挙に行かせることができる人間ってなかなか少ないし、まあ、あんまりそういうことを言うとちょっと人間関係にトラブルが発生する危険性があるよっていうところだけね、ちゃんと覚えておきましょうということになります。では、まず、ポイントはこちらということなんですが、選挙行こうっていうのがハードル高い理由っていうのはね、大きく分けて2つなんです。まずね、上から会話になるんですよ。はい。これ私言われたことあります。しょっちゅう言われました。何でも選挙行こうっていうんで上から喋ってんだよ。上からに決まってんだろ、バカ野郎。つって。選挙行ってねえやつ、選挙行ってるやつとお前とは話してますって、もう選挙行ってないやつはこんなんだわ、つって。だから上から喋ってんだよ、みたいな。バーンつって。はい。いう風になるんですが、はい、これ親子2代でこれやってますんで、はい、親子2代でこれやってるんで、なんでその上からなんですかって、上からに決まってんだろ、バカ野郎つって。選挙にも行ってねえやつが、何お前、対等な立場だと思ってんだわ、みたいな。はい、あまりよろしくない会話ですね。はい。これやるとみんな選挙行くよって言われても、それお前だからできんだろっていう。再現性がねえよっていう、その松井家しかできないこと言うなよみたいな話になっちゃうんですけど、そう。で、上からの会話になっちゃうんですよ、どうしても。はい。ですが、これはあえて言いますが、これは上からです。はい。これは上の立場です。はい。もう選挙行ってない時点で下です。選挙行けない状態ぐらいまで、うつ病でひどいですとか、選挙行けない状態の可能性があるんですって、これは世の中にいます。これはそういう人っています。その人はもう無理はしないでくださいというのははっきり言いますが、そうじゃない限りにおいて、選挙に行っている人と、何にも考えてないけど選挙に行っている人と、選挙に、一生懸命要するに政治のことや国のことを考えて選挙に行かない人だったら、前者の方が上です。これはっきり言っておきます。はい。で、意外と要するに、何にも知らない人の勘って意外と当たります。はい。選挙結果ってね、情報何にも入れてこないで、なんかポスターとか見て、言うっていう風な話になるんですけど、その人がちゃんとお仕事をしている人だったら意外と当たります。意外と当たります。俺も考えに考え抜いた結果っていうよりも、あながち一生懸命働いてるおっちゃんらの勘とかっていうのは、本当は、馬鹿にならないなって思ってるんで、だから学問は所詮学問と俺はいつも言ってるんですよ。それはそうじゃないですか。だって、マニフェストに書いてることなんて、いくらでも要するに、鉛筆なめなめできるわけですよ。でしょって。
いうことになるから、リアルでどういう風に見られてるかっていうことってすごく大事なことなんで、それはそれ、これはこれとか、だから頭いいとか悪いとか関係なく、その頭いいとか経験値が高いとか、金めっちゃ稼いでるとか、あの貧乏ですとか、その考えなくていいですから。金持ちろくでもないやつなんて要さんおるわけですから、はい。いう風な話になるわけで、まあ上から会話になっちゃうよっていうことになるのは、ちょっと注意した方がいいんだけど、まあとりあえず言ってくださいという感じになりますってことです。はい。まあ、そうですね。だから、うちのチャンネルでそうですね。まあ、全員ではないでしょうが、1万4千人チャンネル登録者いて全員選挙行ってますって、まずありえない行動だと思うんですけど、多分確かに投票行ってますっていう人の方が多いですね。はい。だから、今空あかねさんの時の選挙の時もそうですけど、選挙行きましたよっていうのは。まあ、見てる人は選挙行ってるっていうのは。多分、普通の平均値よりは高い可能性は高いですね。はい。っていう感じになってくるわけなんですが、はい。で、まあ、いう感じになります。いや、まあ、ほんまね、一番面白かったですね。先生入れてきました。ドクター中松にって。もうね、いや、あの当時は、今空あかねさんが真剣に戦ってたから、笑っちゃいけないから、コメント返さなかったんですけど、X かなんかで、選挙入れてきましたって。ドクター中松に、中松にってね。偉いと思ってね。もう俺、お茶飲んでんの吹き出しそうになったんですけど。そうやなって。そういうんやなって思いながら。そうそう。そういうんやなって思いながらね。さすが松安のやなって思いながらね。はい。いう感じになってね。はい。教祖が、ひまそらあかねさんに入れようと言ったからといって、ドクター中松に入れるから入れるっていうね。はい。はい。いう感じになるんですけどね。はい。私もドクター中松さんには中松義郎さんに入れたことは何回かありますよ。はい。そんなに、だから悪いこと言ってないっていうか、まぁ、ちょっとドクター中松さん変な人だけど、主張とかいろいろ見ると、ああ、確かにっていう。これ、だから伝える人が伝えたらっていうのと、ちょっと先行きすぎてるんだよ、あの人。なんか20年先とか50年先のことを、なんか、スパッと今言っちゃうみたいな感じになるんで。これだから言い方というか人が変わったらこれいいのになとか思ったりはしますけどね、単純にね。はい。っていうような話になります。っていうような感じで、こういろいろね、得られることって実は選挙ってあるんですよね。はい。で、2番目ということになるんですけど、まあ宗教はやばい人じゃないかと思わ、相手に思われる危険性があるということになります。で、これ何が問題かっていう話になるんですけど、これね、SNS 上でね、暴れまくってるやついるんですよ。マジで暴れまくってるんですよ。で、これね、業者っていうよりも、これもう要するに、ネット選挙みたいなんで、ボランティアスタッフであったりとか、まあ、お金配ってやったりであったりとか、そういう専従役員とかっていうのが、もうなんかやばい奴らが本当 SNS 上でも選挙を要するに盛り上げるためにっていうんで、もう暴れ倒してるっていう感じになるんですよ。はい。これ効果があるのは、これ街宣車と一緒なんですよ。外戦車じゃない、宣伝カーか、選挙カーと一緒なんですよ。〇〇に投票お願いします、〇〇に投票お願いします、〇〇に投票お願いしますって、あれってただうるさいだけって思う方いるかもしれないんですけど、あれめちゃくちゃ効果あるんですよ。めちゃくちゃ効果があるから、あれやってるんですよ。で、それを X 上でもやりまくるっていうやつらがいるんですよ。これ多分 X 上でやりまくるの、これ逆効果だと思うんですけど、俺は、正直。そう、逆効果だろうって思ってるんだけど、しかもその SNS 上でやった場合に関してっていう話なんだけど、で、政策はどうなってんのとか、そう、SNS 上って違うのが、実は X とかって違うのは、その、違う意見の人がいましたっていう時に、違う意見の人を、これ、フォロワーとかを増やしたいとか、YouTube でチャンネル登録者数を増やしたいっていう場合に関しては、要は考え方が違っても、聞いてあげる。聞いてあげて、認めてあげる。で、自分の意見、でも俺はこうこうこうやと思うけどなっていう風な感じで返すっていう風になると、SNS 上って、要は相互理解だから、相互理解だから、相手の言ってること聞きました、私の言ってること聞きます、言いますみたいな、言葉のキャッチボールが思いっきりこう出るっていう要素が強いんですよ、正直。そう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 。まあ、メンタルが壊れてる場合に関しては基本的にそれできないですよ、皆さん。そう、メンタルが壊れてる場合の時はできないですからね。はい。相手の意見を受け入れるの時点の前に自分が自分の存在認識できないですからね。はい。いう感じになるんで、そういう感じになるんですけど、まあね、SNS 上で、まあ、ダッピー始まり、CLP 始まり、
この間は日本共産党が暴露してくれて、日本共産党支持者じゃないけどって、なんでボランティア活動で日本共産党に入ってんだよ、日本共産党支持者じゃねえんだよっていう。共産党の比例は要するに増やすべきって、お前むちゃくちゃ全、どっからどこまでも嘘じゃねえかよって。初めから終わりまで嘘じゃねえかよみたいなね、話になるっていう話なんですけど、これ、各政党やってるんですよ。そうね。各政党やってるんですけど、で、それで要するに反対意見のやつを要するに、そのまま、反対意見ですって言って、反対意見ですって、そのまま出りゃいいんですけど、反対意見言った日にはですね、ここの要するに支持者が大量にやってくるんですよ。これ、あの、一応言ってますけど、これ言うと、例えば、令和新選組とか言う人いますけど、じゃあ、全部の政党これやってくるよ。うん。で、この政治家ってここ悪いよねって言って、うん、確かにそれ悪いって。流しはええやんか。なんでそのネガティブな情報を要するに潰そうとすんのっていう。違うやん。ポジティブな情報は確かに支持者の人たちがやってくれればいいですよ。でも、ネガティブな情報も大切な情報じゃないですか。そうでしょって。その真ん中にいる人たちとか、支持しようか今選挙迷ってるよっていう人たちに対しては、ポジティブな情報とネガティブな情報が必要じゃないですか。で、もっと言うんだったら、ネガティブな情報の方が大事じゃないですか。で、それを潰そうとしてくるっていう人たちがいっぱい出てくるんですよ、これ。いや、これはこうでって、今そんな話してへんやんけ、みたいな。で、会話ができないぐらいのレベルでやばいっていう状態。で、マニュアルで運営してんのか何で運営してんのかさっぱり分からへんねんですけど、はっきり言って逆効果やろうと思うんだけど、さすがに。そうそう、これは SNS 上ではそうなんですけど、要は、自分と考え方が異なる意見を強制的に見せされた場合って、基本的に人っていうのは、さらに要するに、そいつらが嫌いになるっていう法則があるんで、確か。うん。そう。だから、俺思ってるのは、リベラルがなぜ要するに支持を失ったかって、それ SNS で暴れすぎたんちゃうかって。そらそうやんか。リベラルな連中がひたすら要するに、集団で要するに、おすすめとかに載せて、見たくもないのに見せまくってて、反感買いまくって、どんどん支持下げてんのちゃうんっていうね、思うんですけどね。はい、ということになるわけなんですけど、まあ宗教ややばい人なんじゃないかなというふうに相手に思われてしまうっていう危険性がありますよ、ということになる。で、これ原因は多分 SNS 上で暴れまくってるっていう状態になってます。したがってですね、例えば、その、リアルの世界の中で、選挙行きましょうね、選挙行きましょうねっていうのを、その、親しい相手とかにやっちゃうと嫌われるんじゃないかなとか、なんか問題があるんじゃないか、こいつ選挙の時にいつも選挙行こうぜって言ってるっていう、言ってるって、なんかやばいやつなんちゃうかなと思われる危険性はあると思うんですね。松井くんの場合はもともとやばいやつなんで、そう、元から暑苦しいやつなんで、そう、また言ってるわ、こいつみたいになるやん。またこいつ言ってるわ、みんな選挙はちゃんと行かなあかんよ、みたいな。はい、いう感じなんで、もう風物詩みたいな状態になっちゃうんでいいんですけど、はい。じゃあ、みんなが、その、いわゆるみんなができることって何かなっていう話になるんですね。はい。で、オタクのみんなであったり、不女子のみんなであったりとか、はい。ヤンデレのみんなであったり、おはようっていう感じになるんですけど、これ覚えておいてほしいんですよ。大事なのは、選挙行ったって聞かれたら、選挙行ったよって言える状態にしてほしいんですよ。そう。で、〇〇ちゃんって、なんか選挙あるみたいけど、選挙行ったっていうふうな話になるやん。例えばなんか、なんかうるさいな、あ、選挙やからねって言って。あ、そういえば何々ちゃん選挙行ったって聞かれるじゃないですか。行ったよって言う。これね、結構プレッシャーかかるんですよ。プレッシャーかかるっていうよりも、えってなる。そう、えってなる、これ。うん。いや、当たり前やんって。今日遊ぶ日やろって。うん。今日遊ぶ日やろっていう。だから期日前投票をちゃんとしてきたよっていう。これなんか要するに、社会人として、こう要するにちゃんとしてるなっていうふうになるんです。そう。だから、これコミュニティの中で一人でもいるだけで全然変わってくる、これ。いつか。これもし仮になんですけど、これまずポイントになんですけど、例えば10人のコミュニティいましたって時に、6人以上の要するに選挙行ったみんなって行ったよ。当たり前や、何言ってるお前って。いうふうになるんですよ。これ6対4ぐらいになるじゃないですか。これ多数決に引っ張られるんですよ。多数派に引っ張られるっていう方針。で、これ何かっていうと、これみんな掃除してると掃除するの法則なんですよ。そう。わかります？これ大体そうなんですけど、まあ私中学高校って要するに掃除毎回やってたんですけど、まあ学校の先生からお前が掃除してんやったらいちいち確認せんでええやろってわけわからんって言われるんですけど、そう、まあどの先生からも言われたんですけど、ちょっと待てと。
いうふうな話になるんですけど、で、これポイントになってくるのは、全員が掃除してる人間だとするでしょ。わかります？ 6 人いたら、6人のうち4人ぐらい掃除してたら、5人掃除するグループに配属されるとするでしょ。配属されるとするでしょ。これ、みんな掃除します。はい。一人のやつが初め掃除しないみたいな感じで、掃除いやいややってるっていうふうな話になるんやけど、6人中4人とか5人掃除してる状態になってるとですね、なんか自分だけ掃除しないでぼーっと突っ立ってるって明らかに暇なんですよね。そう、だから、そいつもなんか掃除しだすっていう話なんです。で、そいつが違う、要するに班とか違うやつのところにあった時、なぜかそいつ掃除する人間に変わったりしますから、はい。これまず一つ目というかですね、みんな掃除してると掃除するの法則って。はい。そうでしょ、そうでしょ。なんか、選挙行ったよって、行くに決まってるじゃんって言って。うん。で、こう、そう、行くに決まってるだろうって言って。そう、成人してんだぞって言って。考えろよみたいな感じになってる集団にいると、これね、やっぱね、あ、選挙行かなきゃっていう話になりますね。そうですね。私が所属していた柔道サークルで、うん、あ、まあみんな成人したいからの掃除、あ、じゃあみんなそれ成人したからの選挙行かなあかんで、みたいな話になって、そう、それは当然そうですよって言ったんですけど、はい。私住民票を移すの忘れてたんで、選挙行ってないですね。ものすごいあれやったよね。代表やってる時に、これ今からちょっと言える話なんですけど、そう、選挙はね、大切だからみんな行かなあかんよ、みたいな話ね。そう、ちゃんと選挙はみんなの一票、行使していきましょう、みたいなことを言ってたんですけど、俺、住民票をね、東京に移すの忘れてまして、俺、選挙届けえへんな、みたいになって、俺行けてないやんっていう状態だった。俺、だから20代の人がね、選挙ね、行けてないよっていうね、これね、東京に出てきたりするじゃないですか。あの時に、あれ選挙権来ないんだけど、みたいな。ない俺絶対それはあると思うよね。だから20代の人たちが選挙行かないんじゃなくて、その、選挙行く前のところでなんか詰まってるとか、なんかやってるとか、今みたいにマイナンバーカードとかでなんかサクサク行くとか、なんかじゃないんですよ。役所からなんか微妙に遠いし。とかいうことになってくるんじゃないかなっていうふうな感じになるんですかね。はい。なんでまあそういうことにもあったんで、はい。そうですね。だからコミュニティ、だからすごい恥ずかしい思いしたよね。おそか、みんな、ええなぁ、とか言うのね。はい。俺、いけてねえわ、みたいな、感じになってるんですよね。みんなに散々言っといてね、めっちゃ恥ずかしかったですよね。はい。という感じになるわけなんですけど、で、もう一つポイントはこちらということなんですけど、一人が掃除すると二人三人になるの法則っていうね。はい。これもそうなんですけど、でも、私のコミュニティ、誰もなんか選挙行かないんだよねって、安心してください。あなたが行けば、みんな行くようになります。はい。これ、あなたが行けば、みんなが行くようになりますっていう話です。はい。で、これそうなんですけど、私いつもそうなんですけど、掃除の班とかでも全部そうなんですけど、6人いて、誰も掃除する気のねえ班がいましたっていう風な話になるときにね、私ね、大体そうなんですけどね、ニコニコしながらこう掃除するんですよ。もうまるでこう掃除が楽しいですみたいな感じで言って、何お前頑張っちゃってんだよとかいうふうな話を言うんですけど、掃除もできない人に何ができるんですかみたいな感じで掃除もできない人が一体何ができるんですかみたいな感じで、まあ感じで、いや掃除楽しいから別にいいよ、君らはずっと掃除しないままでって言って、でもずっとこう掃除し続けるんですね。そうそう、で一人がこれね、1ヶ月2ヶ月ね、こう満面の笑みで掃除してるっていう状況でね、これ別に狙ってやってるとかないんですよ。ただ、あ、こいつら掃除しないからこう掃除を満喫できるなというぐらいの気持ちで、やっぱこう掃除ってこうなんかいろいろこう発見がありますなとか思いながらやってるんですけど、だんだんね居心地が悪くなってくるんですよね、これね。1週間後、2週間ぐらいにね、一人しか掃除してなかったんが、なんか俺も掃除するわみたいな感じで掃除しだすんだね。で、なんか、3ヶ月ぐらいとか4ヶ月ぐらい経ってくると、多数派になってくるんです、掃除するやつが。で、そっから先、全員掃除しだすみたいな状態になってくるんですね。で、いうような話になった時に、だから例えば選挙行ったって言ったら、うん、選挙行ったよって言って。あ、そうなのって言って。え、でも今日じゃないよって、期日前投票だよって言って。え、期日前投票って何って言う。え？みたいな。え？みたいな感じで、いうふうな話になったとするじゃないですか。そうそう。ってなったら、それポイントには、そこまで別に、いうふうな話じゃないけど、なんで行くのとか聞かれたら別に言ったらいいと思う。まあ一応成人してるんだし、みたいな。成人して選挙権があるんだしっていう。
で、選挙権があるんだったりするんだったしたらっていう話になるしっていう。で、政治家でいい加減な政治家を選んじゃったりすると、で、まあ分かりやすいふうに言うんだとしたら、アコスタであったり、アコスタであったり、BL 本であったりとか、オタクのフィギュアであったりとか、オタク活動であったりっていうことに対して、規制がかかってくる可能性があるでしょっていう。だそういうのは絶対嫌だからっていう。そういうのは絶対嫌だから、選挙で要するに意思表示を示しとかないと、みんながやりたいことやれなくなるでしょくらいの。そう、みんな、だから今こうやって集まってるのも集まれなくなっちゃうでしょっていう。だから選挙行くんだよって言ったら、へーってなるから。これちょっとはね、焦るからみんな。これ、ね、表現の自由、言論の自由ってね、結構ね、みんなピンとこないんだけど、表現の自由、言論の自由がなくなるとどうなりますかって言ったら、不女子とかオタクに関して言うと、簡単なんですけど、秋葉原のフィギュアがなくなったりとか、BL 本が買えなくなったりとか、漫画やアニメがなくなったりしますよって言ったら、みんな隠れてる層から全員、公民勉強するときに、はって顔するから。公民の成績上げるのめっちゃ簡単なんですけど、表現の自由、言論の自由がなくなったらどうなるかみんなわかるかなつって、はい、漫画好きな人、アニメ好きな人、って隠れてる人は手挙げなくていいよ、とかね、BL 本好きな人、とか言ってね、歌好きな人、はい、全部なくなりまーすって言うんですよ。はい、全部なくなりまーすって言うと、はっだから選挙行かないで言論の自由や表現の自由をいい加減にしてるってことはそうですって。で、そういう社会になっても別に全然興味がないよって言って、別に死んでもいいよって言って、アニメ漫画見れなくていいよって言うんだったら、今日からやる公民の授業は勉強しなくていいよって言ってください。すぐ上がる、成績。マジですぐ上がる。はい。いうふうな感じになるわけなんですけど、だから公民が要するにしんどいですよっていうふうな話になった場合に関しては、言論の自由、表現の自由っていうのは一番わかりやすい例ですね。だから、ちゃんと選挙に行かないと、みんなが好きなものを要するに、奪われてしまいますよっていう話です。で、今これはほとんど効果的だと思ってください。現にそういうことする連中いるよ。な、現にそういうことする連中を我々は目の前で見てきたよ。だからそれを言ってるわけなんです。でもみんなは別に俺みたいになんか説得をかけるとか、なんか YouTube で要するになんかこういうなんか変な政治系のようなところやって、変なやつに絡まれまくるっていうのは嫌じゃん。嫌じゃん。それは俺がやるけど。やるけど、基本的には、そういうね、一人振って一人掃除しだすとみんな掃除しだすの法則っていう風になるんで、まあそういう風にやっていきましょうということになります。はい。まあ何でもそうじゃないですか。その家庭の中でもそうですけど、まあ家庭の中でもそうですけど、まあ中にはそういうやばいやつもいるんでしょうけど、まあ大体そうですけど、家庭の中でも要するに旦那さんが頑張ってるとやっぱ奥さんも頑張りがちじゃないですか。で奥さんも頑張ってるとやっぱ旦那さんも頑張りがちじゃないですか。そういうふうなもんだとは思いますよって。そしたら、両方にそれは当然ダメなところって当然あるんだろうとは思うんだけど、いかなる組織だったり集団であったりしても、まあ、一人ではそういうふうになりますということになります。さあ、まあそんな堅苦しい話をしたんですが、松井先生の、母上の名言から、お送りして最後終わりたいと思います。はい。お母さん、期日前投票行ってきたん？うん、行ってきたよ。って誰に入れてきたん？って聞いた。誰に出てきたん？わからへん。なんとかっていう人に入れたんかな。誰に入れたんかわからへん。これを40年近く私は聞いています。よろしいでしょうか。そんなんあるんかね、普通ね。はい。選挙行きましたね。期日前投票行ってきたよって、行ってきたって、あ、そうなんやって、選挙誰に出てきたんって、わからへんってね。わからへんって。大丈夫かなと思いますけどね。はい。よろしいでしょうか。それでは本日もご視聴いただきまして、誠にありがとうございます。